食事制限は一歩間違えるととても危険なダイエット方法になってしまいますので、今日も岩式ダイエットメソッド創始者の岩井先生と一緒にお送りしていきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では岩井先生、今回のテーマは何ですか？今回のテーマはダイエットにおける誤った食事制限についてです。食事制限、私も昔は口が寂しくなるとすぐ物を食べてしまっていました。食事制限は一歩間違えるととても危険なダイエット方法になってしまいますので、今回は食事制限の中でも糖質制限、これだけをやっていては痩せないという事実をお伝えしていきます。ご飯を少なめにしたり、おかずだけにしたりとか、私もうち誤ったダイエット方法を過去やってしまったことがあります。確かにそれだけしていても全く痩せたという感覚はなくて、むしろストレスが増えたっていう方が多かったので、じゃあどうして痩せないかについて詳しく解説お願いします。はい、それではですね、まずは最初に体に脂肪が蓄積するメカニズムから皆さんにご理解いただきたいと思います。お腹が空いてくるとですね、血糖値が下がってくるんですね。血糖値っていうのは血管内の、グルコース濃度を示している、血管内の糖分の濃度を示しているんですけども、こちらがお腹が空いてくると減ってくる。そしてご飯をこう食べるとぐっと血糖値が上がっていきます。で、この上がっていくときにですね、体内ではですね、これぐらいの血糖値濃度にしておいた方がいいよっていう、平均的な値があります。で、これをぐっと大幅に超えてしまった場合には、体が、ちょっとそれは超えすぎだよということで、糖をですね、血管内から吸収して、それを変換して脂肪に変換をして、そして体内に蓄積しておこうという働きがあります。これはですね、昔人間が飢餓状態の時間が多かった時にはとても重要な体の仕組みでした。例えば3日に1遍しか食べれない、それを取り込んでですね、そして脂肪として蓄えて必要な時にエネルギーにできるよというようなシステムでした。それが理由でですね、糖質を急激に取ってしまうと血糖値の急上昇が起きて脂肪が蓄積するということが言えます。今回糖質制限のダイエットで何が危険かというとですね、この低血糖状態というのをより深刻にしてしまう可能性があるんですね。で、その状態で例えばちょっとご飯を食べるという時に、この変化が急激なために血糖の上昇が急激になります。そうすると、さらに、その急激な血糖上昇が起きたことによって脂肪の蓄積を助長してしまう、より太りやすいことになってしまうという危険性があるんですね。で、これ、このような、良くない影響が出てしまう人というのは、やはりですね、運動が足りてない人、こういう人はこの血糖値をですね、急に上昇してきた時に、この余分な糖質というのを筋肉に蓄えることができないんですね。もし運動をちゃんとやってる人であれば、運動といってもですね、ウォーキングとかではいいんじゃないんですけれども、岩井メソッドでお伝えしている運動ということをしっかりとやっていただければ、この急激な血糖上昇の余った分の糖質は筋肉に蓄えることができますので、実はその脂肪への変換というのは主に肝臓で行われていることなんですけども、肝臓でその脂肪に変換されていることが起きています。ありがとうございます。では最後にまとめです。今回のまとめでは、特に何も運動をしていない、岩井メソッドでお伝えしている運動をしていない方が糖質制限を急に始めてしまうと、低血糖状態が助長されるためにより脂肪が蓄積してしまうという可能性が高いですという警告になります。10年間と2万人の研究を経て、このような誤ったダイエットを一刀両断する岩式ダイエットメソッドについて、もっと詳しく知りたい方は概要欄のメルマガにご登録ください。それでは皆様の健康と幸せを応援しています。毎日ヘルヘルシーおじシーおーヘルシー。